ようこそ皇室ジャパンへ。皆様いかがお過ごしでしょうか。今回は天皇皇后両陛下と愛子さまがウィーン少年合唱団を鑑賞され、その感動の様子をお伝えしたいと思います。ウィーン少年合唱団は世界的にも有名で、その歌声は数多くの人々を魅了しています。そんなウィーン少年合唱団の素晴らしい歌声を天皇皇后両陛下と愛子さまが楽しむ姿を想像してみてください。きっと心温まる光景であることでしょう。なぜ天皇ご一家はこれほどまでに人々を引きつけるのでしょうか。この動画ではウィーン少年合唱団の魅力、そして天皇ご一家の素晴らしいオーラをお伝えします。ぜひ最後までご覧ください。天皇皇后両陛下と愛子さまは東京都港区にあるサントリーホールで、感染症拡大後初となるウィーン少年合唱団の来日公演をご覧になられました。4日午後、4年ぶりに来日したウィーン少年合唱団の演奏会が開催されたのです。両陛下が同合唱団のコンサートを鑑賞されるのは2019年6月以来で、ご一家が揃ってご来場されるのは2017年5月以来となります。前回の来日公演もご覧になられた両陛下に対し、今回はウィーン少年合唱団側からどうぞお越しくださいとのお誘いがあり、愛子さまもご一緒にご鑑賞されました。演奏会ではヨハン・シュトラウス2世の美しく青きドナウや、久石譲さんの隣のトトロなど約20曲が披露され、ご一家全員で熱心に拍手を送りました。アンコールのラデツキー行進曲では、観客と共に笑顔で手拍子を楽しみ、退場の際には会場内で拍手に手を振ってお答えになられました。終演後、天皇陛下がウィーン少年合唱団の団員らに、感染症で大変でしたねとお声をかけられると、団長は700公演以上が中止になり、子供たちもコンサートがないことでストレスを感じ、大変な思いをしていましたとご説明されました。天皇陛下は鑑賞後、久しぶりに歌声を聞くことができて楽しめましたとお話になられました。どういうわけでしょう。この心安らぐ感覚、本日は一日中どうしてかイライラしておりましたが、天皇皇后両陛下と愛子さまのお姿の映像を拝見することで心が清められました。いつも穏やかな金城天皇ご一家から学ばせていただくことが多々あります。心から感謝申し上げます。また演奏会を楽しまれたご様子で本当に嬉しい限りです。天皇皇后両陛下と愛子さまが6年ぶりに音楽鑑賞をされることができて素晴らしいですね。4年ぶりに来日されたウィーン少年合唱団の演奏会、天使の歌声に微笑ましい笑顔でいらっしゃいました。久しぶりに聴けて大変楽しめましたとのお言葉ですが、これからさまざまなご公務が大変であることでしょう。5年ぶりに春の園遊会が開催され、
天皇皇后両陛下にとっては初めての式典となりますね。お忙しくなる前に家族団らんでリラックスされて本当に素晴らしいです。愛子さまは感染症の収束を経て学習院大学入学以来の初めての対面授業に通学されました。初日には記者会見も行われ、花柄のブラウスとパンツスタイルで学生らしい爽やかで美しい装いがとても素敵でした。愛子さまにおいてはもちろん学業が最優先であり、これから天皇皇后両陛下の令和の時代に本格的なご公務が始まることでしょう。春の園遊会ではぜひ成年皇族としてご参加いただきたいと願っております。天皇ご一家のお姿を拝見すると心がすがすがしい気持ちになりますね。愛子さまがますます美しく成長され、今後のさらなる美しさが楽しみで仕方ありません。今回は愛子さまもご鑑賞にいらっしゃったようで、園遊会にもご出席が期待できそうです。どのようなお着物をお召しになるのか、また学識豊かな愛子さまだからこそ出席者の方々と素晴らしい会話が交わされることでしょう。楽しみでたまりません。天皇ご一家のお姿にいつも心が和みます。合唱団の皆様にとっても一生の思い出であり励みとなることでしょう。お洋服のセンスもいつも素敵ですね。天皇ご一家が心から楽しまれ、団員の皆様へのお気遣いが感じられることは本当に素晴らしいことです。雅子さまも愛子さまもお元気そうで何よりです。天皇皇后両陛下、そして愛子さまはいつも丁寧で美しいお姿で国民に安らかな気持ちを与えてくださいます。これからも国民のために尽力される皇室ならではの活動が期待されます。まさに天皇ご一家の威厳と品格が感じられます。優美で知性にあふれ、安寧で美しいお姿が令和の時代が末永く続くことを願わずにはいられません。天皇陛下が国民を思い、皇后陛下の温かい笑顔が隣にいらっしゃることが私たち国民にとって幸せです。愛子さまが両陛下のお姿を見て育ったからこそ国民から愛され敬われるお方となっているのでしょう。本当に素晴らしいご一家です。いかがだったでしょうか。天皇皇后両陛下と愛子さまがウィーン少年合唱団を鑑賞され、その場には心地よいオーラが漂い気が休まる時間が訪れました。皆様もぜひ心が休まる瞬間を見つけてくださいね。最後までご視聴ありがとうございました。今回は以上となります。あなたの感想をコメントでお寄せください。この動画に対していいねボタンでの評価をいただけると嬉しいです。これからも皇室に関する動画をお伝えしていきますので、動画を見逃さないようにチャンネルの登録をお待ちしています。それでは、また会いましょう。